santo, diga y no está. そんな月曜日から金曜日までのピンそこ取りをプレイバック。ご覧のスポンサーの提供でお送りします。それでは今週出会った隣の人間国宝さんからいいとこ取りをプレイバック。橋本さんが大阪福島で認定したこちらの隣の人間国宝さん、ちょっと何なんですか。気になるな。ちょっと絶対行きましょう。これは怖いやん。すいません、すいません、こんにちは。あ、関西テレビ用意どうなんですけど、ちょっと いいですか。すいません、ちょっと情報が多いですね。これ、何？プロレスなんですか、これ。はい、プロレス会場とレスラーの皆さん。この会場なんですか。そうです。昔のプロレス会場ってあったんですか。そうなんですよ、去年。調節ですか。あ、そうです。じゃあ、レスラーの皆さん。レスラーの皆さんとあんまレフリーですね。あ、絶対レフリーですよね。胃袋が。いや、これでバメにしなくていいでしょ、別に。11時から合同練習やってて、5時間。5時間練習して、これが昔でいうちゃんこなんですよ。なんで？つまりちゃんこ。で、卵ロッキーのやつ。これ冷蔵庫だから。何個ですかこれ。18個。これ毎日卵、はい、これ日常。ちょっといろいろ待ってくださいよ。ちょっと、キャラ的に喋っちゃいけない感じの。喋らないレスラーの。そういうキャラ設定ですか。なんていうレスラーの。ホラちゃんっていうのね。ホラちゃん。ホラちゃん出てきた後ですか、前ですか。ホラちゃんは。ホラちゃんの先ですね。ホラちゃんより。ホラちゃんの先、もちろんもちろん。何年前のホラちゃんだったんですか。1年半ぐらい。いや、ホラちゃんだったやん。ほんまにホラちゃんですやん。ゲームマイルで嘘ついて。え、ちょっと待ってください。これ偉いさんは誰なんですか。オーナーさんですか。エッタないですけど、はい、オーナー。所属レスラーは何人いらっしゃるんですか。所属は全部です。え、試合放題なんですよ、はい、これがプロレスにものができて、はい、いろんな選手がこう参戦するために。皆さんもじゃあ所属、熱いですね。手間が熱いのはいいですよ。もう分かってたでしょ、手間熱いの。ということで、皆さん所属なんだよ、あるんですか。はい、そうなんですよ。2位の選手もいるんですけど、まあ、いろんなところの人が集まって出てもらってっていう感じですね。ちょっと中見ていいですか。近づいてないですけど、すみません。あ、とんでもないです。僕、ちょっとめっちゃすごいじゃないですか。大阪を拠点に去年1月に旗揚げされたこれがプロレス。常設の試合会場にはリングに加え、横幅11メートルという巨大 LED スクリーンを完備。迫力の映像を使った選手紹介がこれがプロレスの目玉となっています。試合は毎週末開催され、観戦は会場だけでなくネット配信でも可能という新たなシステムを採用しています。この日合同練習に参加していた大門理想選手、蔡陽次選手、ホラちゃんの3人に必殺技を見せていただくことに。これでもあるのレスラーとか。あんまそうないんですよ。緩いんですよ、あいつの技だけ。そうなんですね。めちゃくちゃ変じゃん。これは一番の緩い力が低いですよね。低いし、緩いしっていう、ちょっと緩めの、ちょっと痛いっていうぐらいの、ちょっとね、彼がいるのはもっとすごい。いいですか、ホラちゃんで大丈夫ですか、受けるのは。ホラちゃんで、まあちょっともう絶対嫌がってますよね。ホラちゃんちょっと嫌がってません。嫌がってますね。うわーうわーやばい、結構ホラちゃん、ホラちゃん本当に痛すぎて。ホラちゃん大丈夫、結構いました今。いました、大丈夫。うわ、すごい、やっぱ。もう一回ありますよ。いいんですか、見て。はい、もう一回ありますよ。
村ちゃんに暮らしますそんな褒めてもらってちょっとなんか子供たちとかレスラーすげえっていうこれですよね。もともとコンサルやってましたね。コンサルティングってことですか。そうです。はいはい。コーティング事業とかお店のコンサルを専門にやってまして、普通の喫茶店するぐらいとなんか専門でやった方がいいよね。はい。そういうアドバイザー的な。はい。でそれコンサルやってなんでプロレス関係。アメリカのプロレスやったら見てまして。はいはいはい、はい、アメリカまで行ってみたりとか、すごいビジネスとしても。はい。売上がすごいんですけど、日本は全然なんですよ。ただ日本人のレスラーはアメリカのレスラーで通用するぐらいポテンシャルが高い選手が多い。ああ、なるほど。プレイヤーとしてはすごいですね。だからみんなすごいのに盛り上がってないって、うん、なんか寂しいなって思って。少年時代からプロレスが大好きだった渡辺さん、ビジネスとしてのプロレスに魅力を感じ。コンサルタントの視点を生かしたプロレス団体を立ち上げることを決意します。これがプロレスには、渡辺さんが仕掛けた魅力的なキャラクターを持つレスラーが数多く登場。また単に試合を行うだけではなく、なぜ戦っているのか理由が明確に分かるストーリー仕立ての展開になっているんです。これどうする？あんなできっとポテンシャルも見てるんですけど、似合いそうだろう。あんまりそうだろう。いや、包丁はどうしたんですか？本名で来てたんですよ。まあ、サノス電車の時は。あ、2試合は本名で。虎口っていうのは。泣かず飛ばすで、こう。それ、なんでじゃあ白塗りっていう、その手に来たんですか？なんか別に本人の前で言うのもちょっとディスプレイみたいになのあるかもわかんないけど、はい、すごい普通なんですよ。もともとが、はい。すごい普通なんですよ。もう普通じゃない方に寄せていたらどうなるかっていう。なるほど。プレーンな戦車が一旦真逆を取ってみようと。そうそうそう。それが、もうちょっと違うダメージ食らってる。最初のダメージ以上のなんか。俺も一番悲しいのは芸人として、普通の芸人だったって言われるの。そういうことね、あでもそうだからそうですね。小林さん自身はどうこの、小田口さんから。楽しい。なんで喋られてんって言ってたんですか。喋ればあんまり面白くなかった。全く面白くない。普通です。アメリカのプロレスはもうマイクが上手くないと上へ行けないっていうぐらい。身体能力が上手い。じゃあ本当、政治家だから演説上手くないとみたいな。そうまず結局そこで一番上手い人が、ヘッドスター、ドウィン・ジョンソンっていう、ワイルドスピード出てる。彼はもともとアメリカのプロレスだ。あ、じゃあ結局こういう、なんかこう、もうあまりにもマイクが上手くて、ハリウッドから僕が来て、僕にハリウッドでナンバーが作ってっていう。これがプロレスのこと？エンターテインメントとしてプロレスに欠かせない要素がマイクパフォーマンス。即興で繰り出されるリング上でのトークが、選手の人気を左右してしまうほど重要なんだそうです。橋本くんは緊張リングに。おい、おい、チラッと聞いたぞ。M1 のチャンプらしい。なんでおれよ、おいよ、チャンプだってことだよ。おいおい、チャンプだってことだね。おいも、大阪も超レジを取ってるから、8回ぐらい優勝してるけどな。ええな、ヤコモがやれないか。足元よく聞けよ、お前。俺はお前が思い出す。1980年までや、ちょうどいいだろ。欧州生まれへんやろ。この年代って、この年代が覚えてるわ。この辺だよ、松永世代や。意気揚々と盛り込んだものの、大きな盛り上がりもなかったので、全部こっちに見つけるから、もう両方に立てやがるんじゃないか。
大阪の有名観光地に調子しくなりたいっていう、それこそおこがましいですけど、吉本新喜劇さんみたいな、なれたらいいなっていう、そう、電波行って、今行って、プロレス、これがプロレス行ってっていうところまで行けたら一番いいですよね。あー、なるほど。じゃあちょっと隣の人間工房さん、差し上げますか。おー、はい、皆さん、結構見てるやつ、皆さん、ありがとうございます。もう、ホロちゃんの頑張りはだからこそですよ。そうそうそう、はい、ありがとうございます。ずっと俺は物は決めてないですよ。まあ落ちたりね。あれが頭から落ちるとこう回るんですよ。ピュンピュンなんですよ。ピュンピュンなんですよ。で、そっからはいマイクってグビになるんですよ。え、それで喋ってんすか。そうです、そうです。とんでもないお仕事ですね。ピューチャンピオン。最終的にサボテン、サボテンちゃう。次回もお楽しみに。